津久見市の特派員は寺本さんと東さんです。よろしくお願いします。お願いします。さてやってまいりました。ここはどこでしょう。津久見高校です。津久見高校お邪魔します。私初めて来ました。今回は私たちが通う学校の近くの絶景をご紹介します。まずは東さんが絶景を紹介してくれました。津久見高校から歩いて数分の中田地区。見えてきましたね。あれですか。はい、ねえ、アジサイいっぱい咲いてますね。綺麗です。ここは堂山というところで地元の皆さんが1300株ぐらい植樹されているそうです。今見えるだけでも青だったり白だったりいろんな色がありますね。こちらのアジサイの植樹に携わった上田さんにお話を伺いました。ここはですね、平成の28年から始めました。伐採を始めて29年から植え込みを始めた。もともとはどういった場所だったんですか。もともとはもうみかん山ですね。後継者がなくて放置したみかん山はもう 4,5 年もするともう素人では手が入らないくらい荒れますので。地域コミュニティの活性化や地域振興などを目的に荒れたみかん畑を開墾し、アジサイを植樹。地元の方のご尽力により素晴らしい景観が見られるようになりました。海が見えるんです。アジサイ山登ってきましたけれども、すごく見晴らしがいいですね。どうですか、見てみて。ちょっと斜面が急で怖いけど、確かにアジサイが綺麗なので、めっちゃいいです、ね、登ってきた甲斐があるよね。やっぱりこの斜面っていうのはその元々の土地ならではってことですね。はい、みかん園の名残ですね。はい、なるほど。でこういう風な、ね、何用のでしたっけ、これ。これみかんをね、これでラックで運ぶんですね、これ機械化してだいぶ咲いてますけど、今どのくらいですか。そうですね、4部から5部。あ、これからさらに色鮮やかになっていくわけですか。そうですね、このアジサイの次はモミジを、イロハモミジを植えてますけどね、季節季節を追った堂山というような形で、まあ、作っていきたいなと、そういうふうに思って一年中楽しめるような堂山になっていくわけです。長く続く、守られていく宝になるといいですね。そうなってくれるとありがたいですね。次のテーマはニューオープンのお店、津久見インターから車で5分ほどの場所にあるパン屋さんです。こちらのご主人、ちょっと照れ屋さんのため、今度は寺本さんとリポートします。お邪魔します。お祝いのお花もいっぱい並んでますよ。ニューオープンおめでとうという感じです。ここはどんなパン屋さんなんですか。地域密着型 で地元の方々が結構来てるらしいです。種類いっぱいあるね。50種類ぐらいあります。多い時は、はい、うわー、これ甘いものだったりおかず系だったりいろいろ。これはちょっと可愛いサイズのありますけど何ですか。ミニシリーズで最近作られたパンです。せっかくなんでちょっと一緒に今日はいただこうかなと思います。今回は特別にお店の隣の素敵なお庭でパンをいただきました。で今回選んだのがこのコッペパンです。はい、食リポ頑張りましょう。どうぞいただきます。すごいふわふわしてていい感じの甘さで美味しいです。生クリームが入ってるのかな、はい、このサイズ感だとこう他の種類もいろいろ組み合わせて食べるのにちょうどいいね、うん、まだあります。この6月新発売のパンです。これは何でしょうか。つくみんパンです。だよね、つくみんが書いててとっても可愛いです。これあれですね、メロンパンの生地のように見えますけど、どこから食べようか迷っちゃいますけど、うん、おいしい。周りメロンパンの生地なんですけど、ちょっとほんのり香りがみかんです。そう、みかんが入ってる、その風味なんでしょうね、おそらく。おいしいですね。素敵なパン屋さんをご紹介いただきました。お店の方お一人で作られているということなので、数に限りはありますが、それだけ貴重なね、大事なパンということで、ここを拠点につくみが盛り上がっていくことを私も応援しておりますので、今日はありがとうございました。ありがとうございました。
カジさん、ああいうね綺麗なお花のスポットもあるんですね。いやこれ傾斜斜面が急だから余計にいいよね、はい、みかん畑らしい、はい、さん紫が綺麗でしたよ。だからわー綺麗とこのおたけびあげたでしょ、はいはい、田辺さんがね、はい、その紫のやっぱりあの色のアジサイが元なんですよ。元々これはね群がって咲くなんですよ。群がって咲くが語源で紫なんですね。そうなんですか。もともとはね紫という色がなかったんですよ。名前が、故障がね平安時代なんか、平安時代、こういったあのところにできてる歌なんかを見ると、ね、はい、だから胃がつく白い木、あの赤い黒い、うん、青い青い と、うん、とそういう4色ぐらいしかなかったのが、そうなんですか、このあの紫陽花の群がって咲く紫というのがこの出て勉強になりますね。だから紫陽花は紫が基本じゃないんですか、それから白になったり青になったり、ぜひ楽しんでほしいです。あの今ちょうど見頃を迎えているということなので、まあ、昨日のお写真出るかな、こちらでほぼ満開、6月いっぱいくらいは楽しめそうだと、はい、いうことなので、ぜひその紫の、ね、美しさも楽しんでいただきたいなと思います。そしてファンも片手にお出かけください。つくみ市とっても素敵な場所でしたよ、はい。